リクシルスポーツザリレー、今回の司会、三沢健人です。宮崎キャンプスペシャルとして今回のゲストはこの方です。こんにちは、よろしくお願いします。リクシルスポーツザリレー始まります。今年の新人、誰が一番変わってる？誰ですかね。いやもうパッて思い浮かんだの一人いる、俺いるけど、いる？変わってるっていうか、まあなんか、まあまあまあ、面白いなって思って。はいはい、いいよ、せーの、有馬。まあまあまあ、それは間違いないですけどね。有馬幸太郎だと思います。あいつ結構大物だよね。ああ、それはありますね。あれだっけ、ケントの部屋？ケントと、いや、あれ俺の部屋、たけしの部屋か。あ、たけし君の部屋で。すごいっすよ。普通に入ってきてテレビこうやって見て、気づいたらもうテーブルの上に椅子、あ、足乗っけてっていうぐらい大物。浩喜とたけしの部屋かな。そう、孝太郎の顔見て、俺ちょっとこいつ面白いんじゃないかっていう。まあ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 、もう顔見た瞬間、あ、面白そうって、ね、思ったけど、期待通りの面白さでした。今はもうユーマの元で、ユーマのおもちゃっす。引かせていただきます。チームメイトをいじってください。りょうたくんでしょ、もう。ああ、りょうたくん、りょうたくんはもうひどい。りょうた、確かにね、あれはひどい。人の話全く聞いてなくて。なんか鬼ごっことかボール回しのルールで5秒前ぐらいに言われたのに、そのやっちゃいけないルールを速攻やって、え、いつ言ってたみたいな。しっかりやるよね。あとルールをブラジル人に教わるっていう。レオさんにいつも教えてもらってる。りょうたくんはやっぱ全員にいじられてるね。りょうたくんはちょっとひどい。でもなんか見た目、俺湘南の時とかすごいしっかりしてるイメージあった。わかる。いや、もうザ・キャプテンみたいなイメージあったよね。そうそうそう。だから、え、この人こんなポンコツなのかな。確かにそれは思う。でもりょうたくんで人を見知りだからさ、うん、最初俺入ってきた時、りょうたくんとまんま喋ってなくて、なんか途中でそういうあのバカなところに気づいて、そっからだんだんいける、うん、でも人見知りだからまだ喋れないって言ってた、りょうたくんは。え今年入ったメンバー、あ、新しい人と、うん、あ、いい。キャンプの必需品は、なんか荷物少ないですよね、多分。いや、でもゲーム、ああ、ゲーム、それは間違いない。ゲーム、ね、必需品はゲーム。何やってるんですか、ゲーム。今みんなでハマってるのはスマブラ。ああ。でもいつもはウイーレ。めちゃ強い。ウイーレに関してはもうチャンピオンですよ。本当に強い。どこまで繋ぐのってぐらい、ね、手の中でもちょこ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 って言って。実際でも活かせようと思います。で、俺、なんだろうな、ケントは。ケントあれでしょ、スーパーフードでしょ。そう、スーパーフード。スーパーフードしてます。こんぐらいの瓶にが何個あるんだろう、6個入ってる箱を買って持ってきてて、でチアシード、マキベリー、カカオパウダーを崩す前のカカオ、マカ、カムカムパウダー。いや、すごいですよ、ケントは。それを持ってきてて、で豆乳とかに入れてドリンク作るんですけど、多分みんな置いといたら冷蔵庫保存しなきゃいけないんですけど、置いといたら絶対食べられてなくなっちゃうから、うん、なんか保冷バッグみたいなの入れて冷蔵庫入れてたんですよ。そしたらなんでか知んないけど、なんかホテルの人が袋を出しちゃって冷蔵庫に並べられて、気づいたらチアシードがほぼなくなってました。俺とマチは食べました。あとヒロキ。ヒロキね、ヒロキ。はい。キャンプの楽しみは？俺もご飯、本当に美味しい。ご飯美味しいね、ここ。美味しい。魚もあって、お肉もあって。ご飯だな。うん、美味しい。あとフルーツも美味しいし、皆さん、うん、なんか差し入れの、うん。なんかね、やっぱりキャンプって練習がきついんですよね。そう。で、その頑張った後の食事っていうのはもう本当に最高で。そう。納豆あれば、なんとかなる。俺、紙の味噌汁かな。ああ、美味しかった、美味しかった、美味しかった。俺は納豆で。納豆。納豆ってなんかね、納豆ってね、料理、海苔の佃煮めちゃめちゃ美味しい、美味しい、それだ。
海苔のつくだ煮永遠に食べれそうな感じする、うん、はい、元チームメイトの白崎選手、伊藤選手を紹介してください。お願いします。これは俺だね、はい、自慢ちといや、翔くんは1年ちょっとかなやってて、まあ、ご飯とかにも連れてってくれる優しい先輩だったし、まあ、今も多分みんなと喋ってる感じだと変わらず優しかったでしょ、うん、めっちゃ優しいです、うん、から優しい先輩だと思うので。キャラ的にはどんな感じなんですか。いや、あんな感じっていう、あの意外となんか軽い感じですよね、うん、なんかウイみたいな、うん、社交的で、うん、ノリもいいというのかな、うん、いい人です。シラに関してはもう18から同じ学年だし、一緒のタイミングでプロに入ったので一緒に高め合いながら今まで来て、まさか同じチームでまたやるとは思ってなかったんで、まあ、びっくりはしましたけど、まあ、去年もお互い別々だったけど連絡も取ってて仲のいい選手なので楽しみです。今年は意外と抜けてます。なんか意外となんかちゃんとしてそうだけど、びっくりしちゃうでしょ。なんか言ってなんか物件探すみたいな、うん、鹿島に引っ越してきて移籍してきてで、なんか僕が、あ、ここ空いてますよって教えてあげて、じゃあちょっと一緒に行こうよって言われたんですまあ別に行ってもいいけど一人で行けないのかなと思って、不動産の場所も連絡先も教えたんで、そしたらなんか、いや俺さバカだからさ、不動産の人っていいように言うじゃん、一緒に来てよっつっていやあすごいなと思って、なんかそれまで結構喋ってたんですけど、なんかしっかりしてたから、あ意外と抜けてる、そうそう、意外と抜けてる、うん、顔かっこいいし、え、かっこいいし、めっちゃちっちゃくないですか、うん、顔、うん、ちっちゃい、俺引き寄せちゃうんですよね、この人を引き寄せちゃうのか、みんなが寄ってくるのか分かんないですけど、マジでちっちゃいですよね。いや、ちっちゃい、ちっちゃい ね。虫とかも嫌いで、家になんか、なんか、ガみたいのが出たら、連絡来たりとかもうしました、清水時代。意外と可愛いとこあります。うわすごい、ぴったし。電子会長として決意の一言、まあ、元君からお前なって言われたんですけど、うん、これを機に2019三沢健斗はしっかりとした大人になろうと思ってよろしくお願いします。いい、はい、お互いのいいところを3つ挙げてください。じゃいいっすか、はい、早いね、いいっすか。いや、ワン君はとりあえずもう優しい、いや本当になんか怒ったとこ見たことなくて、なんか何したら怒るんだろうっていうぐらいなんかすごい優しくて、あこうやって後輩に接したら尊敬されるんだなっていうのはすごい感じました。でやっぱり責任感強いですよね、まあ、あんまり表に出さないですけど、試合中とかやっぱり俺が守るとか引っ張るっていう気持ちがやっぱり強いし、で試合中もその優しさが出てて、なんかすぐ褒めてくれるんですよ、なんかナイスとか、あ素晴らしいみたいな、なんかそんな表現してくれて、なんか気持ちよくサッカーさせてくれるんで、いい先輩です。見た目通り、あざす、あとおしゃれ、おしゃれ、めちゃくちゃおしゃれ、近くのご飯屋さんにスケボーで来るっていうところスケボーでザーって来て店の前に立てかけてて、ごちそうさまでーすって言って出たらスケボーで帰ってくるっていや本当に近くですよ、もうすぐ、本当に本当に優しいといえばケントみたいなところあります。それはない、いや優しいんですよ、先輩のことてか周りに気使えるし、ちゃんとしてるし、ファンの人とかにもいつも優しくしてると思うので、なんだろう、いや本当ケントも責任感が強いっていうのはこのチームでも一番だと思います。鹿島のことを考えてるし、この年だけど自分がチームをどうにかしようっていうのを思ってるし、行動にも移せるので、
まあ、こいつすげえなって思うし自分もやんないとなって思わされるのでケントにはいろんなことで刺激はもらってます。あ、すごい体してますしてないしてない、本当にサッカー選、まあ、みんないい体してるんですけど中でもケントの嘘でしょ、ケントの体が俺は一番おかっこいいなっていう体好きしてますね。俺もケントみたいな体になりたいって思ってます。今回はこれで終わりですけど、はい、僕の司会どうでした？いや素晴らしかったです。ケント、まあ、いつも喋ってるし、いっぱい喋るんで喋りやすかったし、確かに俺も同期と話すよりはちょっとまだ俺見てないからそれちょっと見て、めちゃ硬い違う、普段タメ口なのに、うん、なんかやっぱカメラの前だと、はいはいはい、なんかどう喋ったらいいか分かんなくて、なんか司会っぽくもしないといけないしね。そうそう、でお互い敬語で話すっていうわけわからんことになってそれ面白さね、ちょっと見てみます。なんか普段はいつも一緒にいるんですごい話しやすかったです、うんうん、いい司会でした、はい、ありがとうございます、はい、じゃ次はそうか、俺が司会を やるのか、どうですか意気込み的な。みんなが見たい人で呼んでいいですか？それはもう見てのお楽しみということで、うん、多分期待通りだと思います、うん、任せてください。ザ・リレー、またね、またね。